これね、毎回出てくるたびに名前つけましたよね、エゴキンマンって。エゴキンマンの存在感すごいっしょ。もうめっちゃ話しかけてくるやん。お前はダメだぞ、おいそんなことしたら罪悪感もっと持ってよとかさ、いろいろ言ってくるじゃないですか。そんな声が聞こえたらどうしたらいいと思いますか？戦争のデモを起こすということは、戦争反対戦争反対って、これもう戦争にフォーカスをする、戦争を肥大化させていきますね。意識のエネルギーを虫眼鏡のように集中させて戦争について語り合うという、戦争反対なのにこれ意味ないですね。ということは、エゴキンマンと戦おう戦おう戦おうってまた戦争を始めないでください。何が一番いいですか？無視です。無視。もう話を一旦聞かない。もうそんな声が聞こえてきたら、また話しかけてきたみたいな。無視したらミセス英語に変わっていきます。戦わなくていいですね。その声は一旦無視をして、そしてそらしていきましょう。その声は一旦置いといて、戦わず抵抗せず、その声はエゴキンマンの声だから私は反応しない。そう、いじめられていじめ返しても意味もないし、いじめられていじめられっぱなしでも意味はないじゃないですか。凛として立ち去ればいい。そして自分の楽しい砂遊びでもすればいいんですよ。その声を無視した後は、自分の少しでも気分が良くなったりホッとするものに意識を向けてみてください。何か絶対にその瞬間あるはずですから。今日無視しました。そしたら解決策は周りから来ました。よかったですね。そうそう、エゴキンマンが心の声だと思ってた人いらっしゃるんじゃないでしょうか。全然心の声じゃないですからね。そして思いたくもないのに、なんでこんなことを思ってしまうんだろうって悩んでたそこのあなた、その声は別存在でした。残念。エゴキンマンです。今日はあまりエゴキンマンの言葉聞こえてこなかった。だんだんサイレントになってきますから、エゴキンマンも。比較が始まったら、エゴキンマンがもう喜んでますね。比較をさせるのはもうエゴキンマンの得意技ですから。自分がしてるんじゃないんですよね。もう本当肥大化させた自分、もちろん肥大化させたのは自分ですけど、肥大化させたエゴキンマンが暴れ回ってる感じですね。心配とか不安の声もこう判断してください。気分が悪かったらもうね、完全にエゴキンマンの声です。気分が良かったらソースの視点に立ててます。そうです。もう気分が悪くなってる時はエゴキンマンが出てきてます。そしてさ、乗っ取られてる人も多いと思うよ。その頭の中がもうエゴキンマンが大きすぎてもう乗っ取られてるみたいな、自分でもそんなこと思いたくもない、考えたくもないのになんかもう止まらないみたいなのは、完全にもう操縦席に他人がいるどころかエゴキンマンが座ってる感じなので、ちょっとどいてもらおうね。もうそれだけですよ。いや、エゴキングに進化ってうまいこと言いますね。キングになってる人いるね。まるで真実に思えるじゃない、その声が。おいお前もうこのままだとやばいぞとか、おい早く動けよやばいぞとかさ、